Viewer discretion is advised.急な呼び立てにもかかわらず応じてくれて感謝するよ、ミス・シモンズ。構いませんよ。会うだけで貴重なベーレン特殊部隊兵の戦闘データをいただけるというのですから、来ない理由がありません。むしろそのくらいしなければ、会うことすらままならないと思ったからね。新ノマド派の手の者に暗殺されかけたこともある、あなた相手にはね。しかし、一方でだからこそあなたを呼び出したのだよ。実を言えば、
私がノマドとつながっていたのは後援金が他企業よりも潤沢だったからというだけでね。まさか裏であのようなことをしていたとは全く知る由もなかったんだよ。慌てて調べさせたら出るわ出るわ、不正の温床に違法な献金。しかしそれが良くなかった。私がノマドの悪事を嗅ぎ回っていると知られ、命を狙われるようになってね。かつての功績からまだ泳がされているのを感じるが、それもいつまで持つか。よって大魔人組織に保護を願いたくて、一縷の望みをかけてあなたにコンタクトを取ったというわけだ。見返りは調べて出てきた不正資料、そして君にはまた別の特殊部隊の戦闘データを上乗せで渡そう。頼む。もはやベーレンでは身動きが取れんのだ。新ノマド派はもちろん、反ノマド派にもこれまでのことから協力など望めない。これまで私と直接利害はなく、反ノマドであることが確かな大魔人しか。なるほど、そちらの事情は分かりました。では。いいでしょう。持ち帰って報告をさせていただきます。ただし、いい返事がもらえるかは分かりませんよ。私はあくまでパイプ役に過ぎないわけですからね。忙しいところ、みんな、ありがとう。早速だけれど、このベーレンの議員の申し出を、受けるか、受けないのか、話し合いたいと思うわ。本当はもう少し確認する時間が欲しいけれど、相手方がこちらに滞在できるのは、外務会談の期間中のみ。それまでに、結論を出さなくてはいけないわね。一応昨晩諜報の子たちに調べてもらったけれど、あの議員相当なタヌキよ。今朝上がった報告によれば、彼が現在何らかの組織に狙われているというのは確か。だけれど、ただの後援金だけのつながりという主張は眉唾らしいわ。むしろ元から深いつながりがあって、性格まで見抜かれていて、今回のような裏切りを警戒した組織に憂いを立つため狙われている可能性もある。だけど、そこまでは外務会談の期間内でははっきりさせられない。そこまで見越しているのは間違いないわね。なるほど。だから自ら、これは保身の取引だということを明かして頼んだというわけか。そうね。これが共同して、ノマドを撃つために手を組むのであれば、相手が清廉潔白かは大事なファクターとなり得る。期限ギリギリまで調査するか、いっそ突っぱねるか。だけど、情報と安全の交換取引であれば、優先順位は織り込めるリスクにまで下がる。参考までにと渡してきた一部情報も、こちらが欲しいデータをかなり的確に見抜いているようだ。そうだな。何より少し前からノマドとの取引は打ち切っているのも事実なのだろう。仮に
その目的が保身のためだろうとな。銀。何かね。どうぞ、毒味を終えたワインです。あとはあまりその怯えた姿を見せない方がよろしいかと。かえって目立ちますから。しかしだね、怯えもするだろう。今日まで何度襲撃を受けたことか。その襲撃はことごとくあなたに指一本触れさせることなく鎮圧してきたのですから、いい加減に信用してもらいたいものですね。異常はありません。こちらも怪しい動きをしている者はいません。了解、引き続き警戒を続けてくれ。私たちの任務は今日まででしたね。そうだ、明日以降は米軍に派遣中のタイマニンに引き継ぎ、今後議員が来日する場合のみその期間だけまた我々で対応する。無事に任務完了できそうですね。ちょっと疲れました。こーら、まだ任務は終わっていないぞ。それはそうですけれど、でももう林先生にはかなわないってで、ノマドも手を引いたんじゃ。そうかもしれんな。とにかく気を引き締めてくれ。電気が予定にありましたかな。皆様、その場を動かずにお待ちください。ただいま確認の方を急いで。どこに行った？お静かに、ここにあります。そうか。
レン先生。落ち着け。一瞬だけ電気をほとばしらせる。それを頼りに集合しろ。いいな。行くぞ。3、2。我が名はスピネル。人を探してここへとやってきた。名前は、あれ、どこにあった？の議員はここにいるのか？おい！しまった！まずい！やってしまえ！ブルド、皆さん落ち着いてください！指示変更だ。すみません、遅くなりました。水木雪風、一番乗りよ。ごめんなさい、先生にあれだけ言われたのに、これだけの数の侵入を見逃していたなんて。そうだな、後で説教ものだ。だが、今はそれどころではない。何とかしてこの場を切り抜けなくては。私たち三人だけでこの数を？まさか、そんなわけないだろ？私一人で十分さ。そうなんですか？もちろん、相手にするだけなら、な。いいか、私は今から派手にこいつらと戦い、注意を引かせる。これまでのことから、奴らは私を倒せば護衛はいないと思うはずだ。その隙にお前たちは、スタッフに混ざり、優先的にあの議員を逃がせ。わかりました。人の心配ばっかりしすぎて、無茶しないでくださいよ。私を誰だと思っている？とはいえ、やはりこの人数は骨が折れるかもしれないな。
こいつらの突入と同時に念のため特務中隊に緊急信号を送ったが、駆けつけてくれるだろうか。いや、今は考えるな。行くぞ。なら、これはどうかな？お前たち、四方からかかれ！舐めるな！ふぅー！ああ、すごい！だけど、こっちの兵はまだまだいるよ。いつまで持つかな。さあ、今のうちに。でもダメか。だったら次はこうだ。ナナ、もっとゆっくり行けんのか。もう足も腰も限界だ。普段から運動していないからでしょ。追いつかれたら足腰どころか命の方がないかもしれないよ。もう、サクヤちゃん。いや、いい。君の言う通りだよ。だが、今すぐ鍛えられはしないからな。いたぞ、あそこだ。見つかった。Yeah.
まだ外に出られんのかね。さくやちゃん、抑えて。私だってこんなことしたくてしているわけではない。だいたいあいつらが。くそ。出口か。そうか、ここを抜ければ。あ、少し休憩しないか。ここに来て何を言ってるんですか。あと少しですよ。外にさえ出れば一旦隠れて休めますから。しかしね、もう足が一歩も、ほら、フラフラで。ああ、しても敵に背中を向けることになっちゃうから立ち向かわないと。やっぱりそれしかないか。ソラ、待って、さっきからちょっと思ってたけど、なんだかこいつらソラばかり狙ってない？そう、私からは気づかなかったけど。でもそれならよかった。ソラ、なんで？だったら私も凛先生みたいにこの人たちを引きつけられるでしょ。サクヤちゃんはキーンさんと一緒に逃げて。分かった。けど、この人を見つからない場所にかくまったら戻ってくる。必ず助けに来るから、それまで持たせて。で、分かった。まあ、その間の護衛は。だから見つからない場所って言ってるでしょ。そんな保証。いいから行くよ。
ード加減を変換して私の活躍見ていてくれた？ここの中だから今のうちに入って。私をこんなところに押し込めよって。タイマニンは他の用心相手にもこんなことをしているのか。静かに黙って。まだ外に傭兵たちがうろついてるんだから。こいつ黙っていれば。いつ黙ったっていうの。元はといえばそっちがもたもたしてたからこんな風にかくれんぼみたいなことしなくちゃいけなくなったんでしょうが。何よ、お前のような小娘一人、私の力をもってすれば。しー、今追っ手が近くに来てる。いたか？いない。先ほどまでは逃げ回っていたのに。隠れたか。厄介だな。さっきの女め、どうせなら議員を連れてそのまま逃げればよかったのに。俺たちが追わなかったのに気づかなかったのか。おかげで神無月空を逃しちまった。一体何がどうなっている。奴らの狙いは私ではないのか。なぜ護衛のお前の名前が。すみません、私にはさっぱり。こら、そんな扉の近くで叫んだら。今声が。この倉庫の中か。中は狭い部屋だ。グレネードを投げ込め。それじゃ私まで巻き込まれるじゃないか。こら、まさか。ああ、もうこっちへ来なさい。腰が、背中が。お前、なんてことを。護衛の相手を投げ捨てるなんて前代未聞だぞ。じゃあ、あの爆弾が投げ込まれた倉庫に置いていかれた方がマシだったの？そうじゃない。大体なんださっきから。私が狙いじゃないらしいじゃないか。だったらそれは。とにかくもう君は私から離れてくれないか。このままではかえって危険なだけじゃないか。随分と逃げ回ってくれたわね。だけれど、
ここで終わりよ。誰？私はラピスよ。スピネルの腹心、ラピス。この中庭はもう包囲されているわ。おとなしく投降しなさい。そんな、早すぎる。最初から計算していたの？それとも。だとしても、降伏なんかしません。最後まで諦めない。それがタイマニンです。あらあら、勇ましいわね。けど、何か勘違いしていないかしら？私が降伏を促したのは、そっちの二人。あなたには言っていないわ。神無月、ソラ。私たちの目的は、あなたの抹殺。それを邪魔しないなら、そっちの二人だけは生かしておいてあげると言っているのよ。本当か？なら。ちょっと黙っていて。どういうこと？裏切り者を始末するためにノマドに雇われた資格じゃないの？ノマド？何を言っているの？私たちは最初からその子が目的で、今は護衛任務をしていて、護衛対象を足手まといにすれば確実に殺せると言われて情報に乗っただけよ。そんな情報誰から聞いたんですか？表向きには凛先生だけで、私たちのことは伏せられていたはず。なんで私が教えなくちゃいけないのよ。で、どうするの？降伏する？しない？私はそんなに気は長くないのよ。降伏なんてするわけないでしょ。おい、何よ。ここは降伏して、これまで守ってきた私たちじゃなく、さっきまで攻撃してきた奴らのことを信用するっていうの？ソラが思ったより粘ったりなんかしたら、人質として痛めつけられるかもしれないのに。ならばこっちにつけば必ず守るというのだな。そんなの、保証なんて。サクヤちゃん！大丈夫です。私たちは負けません。自分の身も、あなたの身も、守ってみせます。
難した米連の議員が一人足りないと思ったら、こんなところにいたとはね。あなたは。あなたは一緒に逃げ遅れた民間人の子かしら。もう大丈夫よ。ここは私たちに任せて。私は。どうする？このまま議員の護衛任務を続けるっていうなら一緒に移動してもいいわよ。あの子はこっちで何とかするから安心して。いえ、御社の問題は御社で解決します。そう、分かったわ。じゃあ私はこの辺りのうぞうむぞうを片付けておいてあげるわね。はあ？思ったより粘るわね。あの首領を倒したのはただの幸運というわけではなかったのかしら。けれど、これでおしまい！はあ！何？間に合ったようね。あんたたち、一体何なの？なんで空を？はぁ、あ、一度言ったのに、物分かりが悪いの？それとも、悪いのは記憶力？そんなこと、あなたたちに言う必要。はははいいではないか！教えてやれ！スピネル。あなたは…リー先生はどうしたのよ。逃げてきたの？面白いことを言う。ならば追いかけてくるはずだろう。無論この私が打ち倒してきたに決まっているだろう。そんな嘘。ピネルがそうおっしゃるのであれば。
私が狙われたのって。いかにも、お前が主要を倒したタイマ人であるゆえに、お前を倒すことで、それよりも私が強いと示して、組織を結束させねばならんためである。待ちなさい。なぜ空だけなの？そこには私もいたはずでしょうが、調べていないの？ああ、いたとは調べてある。しかし、まあ、あの場ではいてもいなくても一緒だったと団員の意見は一致したのでな。そんなことない！あそこに咲夜ちゃんがいたから、私はこの力を。空！ごめん。でも、今はその先は聞きたくない。どのみち、こいつらを倒すことは同じでしょ。聞かせろと言ったのはそっちなのに、だってね。うるさい！じゃあここで知らしめてあげる。私を無視したせいでここで逃げ帰ることになったってね。水木雪風一番乗りよ。うわー、スピレ様！ん？援軍も駆けつけたか。これで盤石というものよ。あ、二人とも無事？あ、アスカさん、どうしてこんなところに？細かいことは後。とにかく今は助太刀するわね。いいえ、いりません。これは私たち二人の問題です。あの時山にいた私たち二人の。サクヤちゃん、意地を張っている場合じゃ。私だってやれる。それを邪魔するなら空だって許さない。サクヤちゃん。あら、それじゃ私は見ているだけにするわ。安心して、気づかれない程度にうまく援護するから。はい、お願いします。このスピネルの剣のサビにしてくれるわ。トールハンマーザ・ディープ。そんなバカ、まあ、この私が私の活躍見ていてくれた？
では、そんなお前に敬意を表し、一対一の決闘を申し込む。決闘？ああ、そなたの力。この我が直々に相手にするにふさわしい。さあ、そちらも構えよ。何がおかしい？だっておかしいでしょう。議員を狙ってると見せかけながら追い回して、物量で疲弊させておいて、それで敬意を表して決闘？一対一？バカじゃないの？そうか。わかった。どうしてお前が新首領と認められていないか。前の首領を追い詰めた時も、こうしたんだろう。自分を慕う者を駒にして、疲弊させて。だから、実力を疑われたんだ。それは、スピネル？ザレ事ですわ。時間を稼いで癒そうという姑息な手段です。そうなのか？だが、スピネル？私の言葉と敵の言葉、どちらを信用されるのですか？そうだな。悪かった。つい敵の策にかかるところだった。構えを取らぬと言うなら仕方ない。このまま首を落としてくれる！そう、そういうこと。ボスはこの子でも、絵を描いたのは、そこの二人、武器を捨てろ！Thanks for making it to the end of this video. Anyways, if you're new to my channel, feel free to check out the content here, of course. And if you like what you see here, why not hit that subscribe button? And if not, well, thanks for giving my channel a shot.Anyways, as always, this is Ryuka here saying thanks for watching. And until next time, everyone, sayonara.